北九州市立大学のアンマーが、今回このような内容で派遣させていただきました。今回派遣させていただいたところがフィンランド、こちらの3つのことで実施させていただきました。で、今回提案させていただく検証というのが、氷の穴開けずに藻類や氷雪層の分布調査できるかの調査を中で行いました。こちらの分布調査における、FLD 法による調査が実施できれば、時間や労力の削減ができるということになります。ヘルシンキ湾沿岸と北側にある、ヘルシンキ大学の、付属研究機関近くの湖沼でも行いました。ジェシウム2020、こちらに関しては北極域の植生に関する情報収集および他の分野の海外の研究者の交流を目的に参加させていただきました。私自身もその自分の研究分野に関して以外も特に興味な面白そうだった発表だったのこの3つ受けたんですけど、自分の知らない研究分野の話ができたようになっていました。